それではこれから職員座談会を始めます。人事係の横内です。よろしくお願いします。はい、まず最初に座談会の流れについてご説明します。この座談会では3つのパートに区切って行います。最初に参加する先輩職員の自己紹介を行います。その後、3つのトークテーマに沿って先輩職員の皆さんにお話をしていただきます。最後に受験生に向けたメッセージをいただきます。それでは早速先輩職員の紹介に入ります。今回は3つの職場から3名の先輩職員にご参加いただいています。まず保険予報課保険サービス係の水野係長です。水野係長、お願いします。はい、皆さんこんにちは。私は保険予報課保険サービス係長の水野祐樹と申します。本日はよろしくお願いいたします。私は東京都で生まれまして、高校大学ともに埼玉県内の学校に通いました。大学では観光学を専攻してました。平成20年度に目黒区に採用され、今年で13年目となります。最初に配属された部署は都市整備部道路管理課という部署で、そこでは屋外広告物や道路専用物の許認可事務に5年間従事しておりました。平成25年度に総務部人事課に移動しまして、最初の5年間を主に採用担当を、続く2年間を会計年度任用職員制度の検討といった業務に従事しておりました。そして令和2年度に健康推進部保険予防課に移動、初めて係長として移動しまして、現在は保守保険、予防接種、精神保険といった保健所業務に従事しております。水野係長は13年間で3つの部署を経験されているんですね。今の職場である保険予防課でのお仕事について教えてください。はい、私が所属する保険予防課は、保健所にある部署の一つになります。数ある保健所業務の中でも保険サービス係では、主に保守保険、予防接種、精神保険といった、事業を行っております。主なものでは、乳幼児を対象とした、健康診断や産前産後の育児学級の実施、定期の予防接種や自立支援医療費、支給認定の、受付業務等を行っております。一つの係だけで本当に幅広い業務を行っているんですけれども、私自身12月からは、新型コロナウイルスのワクチン接種事業にも兼務という形で参加しております。水野係長、ありがとうございました。続いてオリンピック・パラリンピック推進課の幹事さんです。はい、皆さんこんにちは。私は、オリンピック・パラリンピック推進課に所属しています幹事と申します。本日はよろしくお願いいたします。簡単に自己紹介させていただきます。私は大阪府出身で、大学まで地元の大阪に住んでいましたので、就職で東京に来ました。大学では経済学を専攻しており、行動経済学を専攻していました。そんな私は令和元年度に目黒区の職員として新卒で入区し、現在採用2年目の職員でオリンピック・パラリンピック推進課に所属しています。また今年度は新型コロナウイルスの感染症の影響により、オリンピック・パラリンピック関連の事業が延期中止になったこともあり、1ヶ月間特別定額給付金課の方に応援職員として従事していました。幹事さんも就職で上京されたんですね。地方在住の受験生の方も同じような経験をした先輩がいて安心したのではないでしょうか。オリンピック・パラリンピック推進課ではどんなお仕事をされているんですか？はい、オリンピック・パラリンピック推進課では、主に目黒シティランというマラソン大会の運営と、東京2020大会に向けた取り組みを行っています。その中で私は、目黒シティランの開催に向けて、事務局として、大会の準備から運営にかかることを行っています。また、東京2020大会に向けた取り組みでは、オリンピック・パラリンピックを盛り上げるために、区内のお祭りにブースを出展し、体験イベントや、パネル展などを行っています。幹事さん、ありがとうございました。それでは最後に防災課の福田さんです。皆さんこんにちは。私は今年度新卒で入区いたしました、現在1年目の職員の福田由紀と申します。私はもともと目黒区出身で、小学校も目黒区の学校に通っておりました。大学では社会学を学んでまして、小サークルで手話の勉強もしていました。大学卒業後は目黒区に採用していただきまして、今
年の4月から防災課の配属となりました。防災課では主に地域の方との関わりが多いような係に所属をしておりまして、詳しい仕事内容はまた後ほどお話しできればと思います。よろしくお願いします。福田さんは幹事さんとは対照的に目黒区が地元なんですね。防災課でのお仕事について教えてください。はい、私が所属する防災課では地震や風水害などの災害に備えて地域防災計画の作成や防災備蓄や地域の防災力向上のための支援などを行っています。この中でも私の担当業務は地域の防災活動の支援に関わるものや地域訓練の取りまとめや、また実際に訓練に出向いて災害時に使う資機材の取り扱い方法について指導などを行ったりしています。こういった地域の方と関わりが多い仕事をメインとしています。その他にも最近では新型コロナウイルス感染症を想定した避難所運営について課で作成したマニュアルに基づいて実際に受付とかパーテーションを組み立てたり、感染対策を講じた避難所運営について課内で訓練を行ったりもしています。防災は区民の方の関心も高くてニーズも多い分野ですので大変な面もあるんですけれども、やりがいも大きいと感じています。福田さん、ありがとうございました。今回は今ご紹介しました保健予防課水野係長、オリンピック・パラリンピック推進課幹事さん、防災課福田さんの3名にお話を聞いていきます。それではこれからトークテーマに沿ってお聞きします。この動画では時間に限りがあるため3つのテーマに絞ってお話をしていただきますが、他のテーマについては目黒区ホームページに番外編として掲載する予定ですので、ぜひそちらもチェックしてみてください。まず1つ目のテーマは目黒区の志望理由です。受験生の皆さんの多くは23区の中でもどの区にしようか迷っていると思います。実際に目黒区で働いている先輩職員たちはどのような理由で選んだのでしょうか。トップバッターは幹事さんです。はい、先ほど自己紹介で少しお話しした通り、私は就職で東京に来ましたので目黒区とは縁もゆかりもありませんでした。幹事さんは就職でいきなり上京ということですが、いきなり上京するのは勇気がいりませんでしたか。そうですね、勇気もいりました、うん、最初は不安でもあったんですが、両親も応援していただいてましたし、もともと東京で就職することに憧れがあったので、うん、漠然とですが東京で就職活動を行っていた際にこの3年前の23区の合同説明会に参加しました。でその際に目黒区の職員の方が目黒区は新人でも活躍できる職場だとお話しされていたことがきっかけで目黒区を志望しました。やはり実際に働いている職員の声というのは影響力があるんですね。次に福田さんお願いします。はい、私が目黒区を志望した理由は大きく2つありまして、一つは愛着のあるこの子をより魅力的にすることに関わりたいと思ったからです。目黒区出身ということで慣れ親しみもあって、目黒川の自然だったり自由が丘というようなおしゃれな街だったり好きな場所が多くあるこの区に魅力を感じておりました。そういった地域をさらに良くすることに携わりたいと考えました。福田さんは普段から区内で過ごすことが多かったんですか。そうですね、国民キャンパスの中にある図書館とかに行って本を借りたり、いろいろ散歩したりもしていました。なるほど。もう一つの理由を教えてください。はい、もう一つは目黒区が自分にとって関心のある分野について独自の取り組みを行っていたことがあります。私は大学でも学んでいた地域コミュニティの活性化などについて関心を持ってまして、目黒区では住区住民会議っていうような独自の取り組みだったり、あとは地域力を生かしたコミュニティ施策だったりを行ってまして、そういったコミュニティ施策に自分も携わりたいと考えたことがあります。住区を定めてコミュニティ形成を進めているんですよね。最後に水野係長お願いします。はい、私は一つの町に長く寄り添いたいという思いから、まずは特別職員を志望しました。大学で観光学を専攻して、町歩き観光などの、学問を勉強したことをきっかけに、町そのものに、興味を持ちました。町が集まる県や国といった公益ではなくて区という基礎自治体を選んだのは何でなんですか。そうですね、よりやはり区民の方に近い距離感で、働きたいという思いが、強かったのがあります。で、あとは私自身転校した経験がありまして、正直転勤がない職業に就きたいと、強く思った部分も、大きかったです。
その中でもですね、目黒区を選んだ理由としましては、区の規模は大きくないんですけれども、魅力ある商業地ですとか、公園などの憩いエリアも区内に多く点在してますので、町としての、この発展の可能性に、多様性を感じたため志望しました。23区の中でも面積や人口、商業地や住宅地の割合など様々ですよね。それでは続いて2つ目のテーマです。皆さんの1日の流れについて教えてください。私自身も受験生の頃は職員の皆さんがどんな風に仕事に取り組んでいるのか分かりませんでした。目黒区で働くことを考えたときに皆さん気になるところではないでしょうか。今回は福田さんからです。福田さんの1日をまとめていただきました。福田さんは9時に課内ミーティングを終えた後、10時半から助成金関係申請書等の処理となっていますが、この助成金関係申請書というのはどんなもので、どういった処理をしているんですか？はい、地域の防災組織の活動の支援に関わるものが多いです。処理としてはいただいた申請書に不備がないか確認をしたり、あとはその対象者の方に送る通知を作ったり資料を作ったりしています。なるほど、ありがとうございます。1時間のお昼休み後、1時から資格取得支援事業の申請書の処理をされて、3時から訓練の打ち合わせとなっていますが、訓練の打ち合わせではどんなことをするんですか？はい、訓練当日にどういった流れで進めるかとか、誰が何を持ってくるかとか、訓練を円滑に進めるために必要なことを訓練の関係者の方と一緒に話し合いをします。なるほど。自己紹介でもお話しされていましたが、やはり訓練ですとか避難所など地域の方と関わる機会の多い職場なんですね。ちなみに目黒区の防災課は総合庁舎街の防災センターという建物にありますが、職場の雰囲気はどんな感じなんですか？そうですね、親切な先輩が多くて、仕事についての相談もしやすい、働きやすい職場だと感じています。また加えて若手でも意見を言いやすい雰囲気なので、仕事を進める中で自分がこうした方がいいなって思ったようなことの提案もとてもしやすいです。加えて日常的なやり取りに加えて、上司とか先輩職員と面談をする機会もありますので、この際に不安なこととか気になったことを相談することもできます。話しやすい職場環境というのは働き続ける上で心強いですよね。続いて水野係長の一日です。水野係長は9時に検診や講座等に関する担当者の打ち合わせをして、11時から文書等の決裁となっていますが、決裁というのはどんなことをしているんですか？はい、区では職員が何か組織としての意思決定をするとき、例えば講座を開催するですとか、通知を発送するとか、そういったときに、規範文書という形で、文書が回ってきます。それなりに目を通して、承認をするということをしています。なるほど。係長級になると決裁といった業務も出てくるんですね。お昼休みの後は1時から乳幼児検診等の事業実施となっていますが、具体的にはどんなことをしているんですか？はい、保健予防課の職場には保健所のセンターというものが隣接してまして、そこでですね、一定の月齢や年齢のお子さんの集団での健康診断を行っております。私は今年度3歳児検診を担当しています。なるほど。事務職で採用されてもいろいろなお仕事ができるんですね。そんな事業を行っている保健予防課はどんな職場なんですか？はい、私が所属する保健サービス係なんですけれども、総勢15名という大変大きな係になります。常勤の職員だけでなく、定年後の再任用職員ですとか、あと非常勤の会計年度任用職員の方も数名在籍しており、今年度は新人職員も配属されています。職種もですね、事務に加え歯科衛生士や栄養士と、多彩なメンバーとなっています。15名の勤務形態や職種の異なる職員で構成されているとやっぱり大変なこともありますか？そうですね、最初はもう各それぞれの職員の、そういったパターンを覚えるのに必死で、なかなか回すのが大変でした。はい、15人もいるので年齢や立場は本当にバラバラなんですけれども、日頃から仕事の話だけでなく他愛もない話題で盛り上がることも多くてですね、とても風通しのいい雰囲気だと感じています。逆にですね、皆さん立場がバラバラなのがかえって刺激になってまして、業務忙しいんですけれどもそれ、互いにサポートし合って補えている、係だと思っております。いろんな職種の人と一緒に働くことができるというのは公務員の醍醐味かもしれませんね。最後に幹事さんの一日です。
幹事さんは課内ミーティング後9時からイベントの企画書の作成や契約の事務作業を行うとなっていますが、企画書とはどんなものなんですか？はい、企画書とは、イベントを行うにあたって、イベントの目的や、内容を具体的にまとめた資料になります。なるほど。1時からイベント開催周知のスポーツ情報誌や各ホームページの作成をして、3時から業者の打ち合わせとなっていますが、この打ち合わせではどんなことを話すんですか？はい、業者との打ち合わせでは、イベント当日の会場の下見であったり、実際に当日の運営方法について業者と調整しています。なるほど。イベントに携わる部署ということで対外的な業務が多いんですね。オリンピック・パラリンピック推進課はどのような雰囲気なんでしょうか？はい、職場の雰囲気はもう率直に言って非常にいいと思います。職場の上司や先輩は、私が分からないことがあったり困っていることがあれば優しく丁寧に教えてくれるため、もう周りからのサポート体制がしっかりしていると思っています。そんなオリンピック・パラリンピック推進課はよく採用1年目の職員が配属されたりするんですか？そうなんですかね。社員さんの他で、はい、腕上下って採用何年目の職員とか？私の一つ一番近い先輩だと今採用4年目の方がいらっしゃって、毎年配属されるとかっていうわけでは？そうですね、毎年ではないですけど、でも比較的こう他の部署と比べると若手職員が多い部署になっています。そうなんですね。はい、そのためこう活気が溢れている職場だと感じます。実際にその毎日が活気に溢れているため、日々モチベーションを高く仕事に取り組むことができています。一つのイベントに力を携わる部署ということで、全体を知る必要があり、やりがいがありそうですね。最後に3つ目のトークテーマはミブロックで良かったことです。これまで皆さんに働きたいと思った理由や働いている内容について聞いてきましたが、実際に働いてみてどうだったか、とても気になるところですよね。勝さんからお願いします。はい、私が目黒区で良かったと感じたことは、目黒区には中目黒や自由が丘といったおしゃれな街が多いことです。特に中目黒にはテレビでも取り上げられるような、美味しい飲食店がたくさんあります。ですのでお昼休憩に職場の同期と気軽にご飯を食べに行くことができます。また中目黒周辺には代官山や恵比寿といった街もあり、就業後の時間を有意義に使うことができるのも目黒区のいいところだと思います。昼休みに外に出ていろんなお店を楽しめるというのも結構大事だったりしますよね。次に地蔵係長お願いします。はい、私はいい意味で、区の規模が大きすぎない点だと思っております。大きい区ですと総合庁舎以外にキムチが様々あるため、そもそも入区後に、同期の方とあまり会わないですとか、そもそも知らない人が多いっていった話を宅の職員からよく聞きました。採用数は入庁する年度にもよると思うんですけれども、西本会長の同期の人数が何名ぐらいなんですか？はい、私の時は、保育士などの専門職も含めて、全部で50名程度、いました。結構多いですね。多かったですね。はい、もちろんですね、目黒区さまざまなキムチあるんですけれども、比較的総合庁舎に勤務する割合が多いと思いますので、庁舎内で、同期の職員ですとか前の部署で一緒だった職員ですとか、偶然会うことも多くてですね、そういったつながりがまた業務に生きることも多いので、私自身この規模感で働けることに非常にメリットを感じています。確かに長く付き合える横のつながりを持てることは困った時に乗り越える力になりそうですね。最後は福田さんお願いします。はい、目黒区で良かったと感じたことは大きく2つありまして、1つは先進的な取り組みに携われたことです。避難所における新型コロナ感染対策マニュアルだったり、それに基づくデモンストレーションだったり、さまざまな新しい取り組みに自分が間近で携われたことがいい経験になったと感じています。避難所でのコロナ対策というのは具体的にどんなことをするんですか？そうですね、まず避難所に来た方に検温をしたり聞き取りをしたり、あとは、実際にそうした受付とかに飛沫感染用のシートをつけたり、いろいろなことを対策としてします。そうなんですね。もう一つの理由を教えてください。はい、もう一つの理由はアフターファイブ環境が充実していることです。目黒区は美味しい飲食店だったりおしゃれな雑貨屋さんがたくさんありますので、就業後にそういったお店とかでお菓子とかお弁当をテイクアウトしたり、
とは職場で使うマグカップを買ったりして充実したアフターファイブが楽しめます。業務内外でいろんな経験ができることは楽しみにもつながりますよね。それでは座談会の最後に、これから皆さんの後輩になるかもしれない受験生に向けたメッセージをお願いします。トップバッターは福田さんです。お願いします。目黒区では様々な研修制度や新人サポーター制度など、1年目の職員が安心して働ける環境が整っています。不安なことや困ったことがあった時にも、周りの先輩職員の方々が丁寧にサポートしてくださいましたので、新人でも安心して働くことができました。また区役所は様々な分野の業務に携われる場所です。加えて区民に近い存在ですので、地域の方と関わる機会も多いと思います。そういったいろいろなことに興味を持って人と接することが好きであれば、楽しくお仕事ができるんじゃないかなと思います。今日の話が少しでも皆様の参考になれたならば幸いです。皆様と目黒区で一緒に働ける日を楽しみにしています。頑張ってください。皆さんありがとうございました。定期的に移動があるため、常に様々なことを学び続けられる環境ですよね。続いて金内さんお願いします。はい、受験生の皆様へ。今の時期では漠然と公務員になりたいであったり、区役所で働きたいとしか考えていない方も多いかと思います。私が受験生の際も、この時期では受験勉強に必死で区役所で働きたいけど、職員の方がどのような仕事をしているのか、正直よく分かっていませんでした。確かに勉強することは大事ですが、このような説明会に参加し、職員の方の話を聞くことも大切だと思います。実際に話を聞くことで、区役所の仕事のイメージも湧きますし、勉強のモチベーションにもつながると思いますので、ぜひいろいろな説明会に参加してみてください。この目黒区での説明を聞いて、目黒区で働きたいと思っていただければ先輩職員としては幸いです。公務員試験は長丁場ですが、体調には気をつけて頑張ってください。ありがとうございます。自分が働く姿を思い描くことはやる気にもつながりますし、大切なことだと思います。最後に水野副会長お願いします。はい、今第一試験に向けて、勉強などで疲労が溜まっている時期かと思います。またコロナ禍で例年とは異なる社会情勢の中、精神的な負担も多いかと思います。採用試験は長期戦になりますので、時にはご自分の趣味や、息抜きでリフレッシュを図ってください。試験の合格だけが最終ゴールだと思わず、ご自分が区役所の職員になった時、どのような仕事がしたいのか、どのような、職員になりたいのかを具体的にイメージしながら取り組んでいただけると、モチベーション維持にもつながるかと思います。近い将来、皆さんと目黒区で一緒に働けることを、お待ちしております。体調には気をつけて、残りあと少し頑張ってください。ありがとうございます。不安の中でも楽しみながら就職活動ができたらいいですよね。福田さん、寛治さん、水野係長、ありがとうございました。受験生の皆さん、今後の人生を決める大事な決断ですので、悔いが残らないよう頑張ってください。頑張ってください。最後に目黒区からお知らせです。神社課では受験生に向けて3つのお知らせがあります。一つは、目黒区ホームページにパンフレットや動画を公開しておりますので、ぜひご確認ください。今回ご紹介できなかった管理職や女性の係長についても掲載しています。二つ目は、採用ツイッターがあるので、ぜひフォローしてみてください。受験生の皆さんが知りたいと思っていることをお知らせしていきます。三つ目は内定者の対応についてです。入庁前に集まる機会もありますので、ご安心ください。先輩職員の皆さんのお話から目黒区の魅力が伝わりましたでしょうか。ぜひ皆さんが目黒区を志望してくれると嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。